お世話になっております、マサルです。今回は3ウェイハンドシェイクについて一緒に勉強していきます。前回 TCP と UDP の違いについて動画でお話ししました。 TCP は通信を行うときにコネクションを行い、仮想回線を使って通信をします。コネクションを確立するためのやり取りを3ウェイハンドシェイクと言ったりもします。どのようにコネクションを確立するのか、3ウェイハンドシェイクの具体的な流れを一緒に見ていきましょう。それでは始めていきます。まず最初に結論から言っていきますが、3ウェイハンドシェイクでは3つのパケットをやり取りしてコネクションを確立します。この3つのパケットのやり取りのことを3ウェイハンドシェイクと言います。流れで見ていきましょう。 PC からサーバーに向けて通信をする場合、トランスポート層が TCP であれば、PC はデータ本体を送る前にまずはコネクションを確立させます。具体的には PC がサーバーに向かって SYN というパケットを送ります。 SYN というのはコネクションの確立要求です。これからコネクション確立しても良いですかという意味を持っています。 SYN を受け取ったサーバーはコネクションを確立する場合は SYN に対する応答としてのアックと、サーバーからのコネクション確立要求である SYN を同時に送ります。SYNとアックを同時に送り返してあげるということです。ここのアックは PC からの SYN 要求に対してコネクションできますよという意味を持っています。このアックを受け取った時に PC はサーバーがコネクションを受け入れてくれている状態だと判断することができます。次はサーバーから SYN が届いているので、サーバーからの SYN に対して PC はアックで確認応答を返します。この3回のパケットのやり取りが3ウェイハンドシェイクです。3ウェイハンドシェイクでコネクションを確立し、仮想回線を作ることができました。この3回のやり取りが3ウェイハンドシェイクです。3回パケットやり取りしてますね。もし3ウェイハンドシェイクのやり取りの中で確認応答が返ってこない場合は、通信が開始されることはありません。ここからはプラスアルファの勉強になりますが、コネクションの終わらせ方も良い機会なので一緒に勉強しておきましょう。コネクションを終わらせるときには4回のやり取りが必要です。まずコネクションを切断するための要求、切断要求として FIN というパケットを送ります。サーバーは FIN を受け取ったことを確認する確認応答としてアックを返します。その後サーバーからも FIN のパケットを送ります。コネクションを確立するときと違って、この時にサーバーは別々で FIN とアックを送ることが多いので注意してください。サーバーから FIN を受け取った PC は FIN への確認応答としてアックを返します。この4回のやり取りでコネクションが切断されます。基本的にはコネクションを確立するためには3回のやり取り、コネクションを切断するには4回のやり取りが必要です。 TCP の通信は信頼性を高めるためにこのような様々な制御を行っています。ちなみに TCP でなく UDP の場合はコネクションを張りません。送りたいデータをいきなり送ります。今回勉強したコネクションを張る手間がないので、効率の良い通信が UDP ではできます。それではここからはパケットレーサーを使ってコネクションができる様子を見てみたいと思います。それではここからはパケットレーサーを使って3ウェイハンドシェイクの流れを見ていきたいと思います。今回は PC からサーバーに向かって HTTP の通信を行ってみて、3ウェイハンドシェイクの流れを見ていきます。シミュレーションモードにしておきましょう。シミュレーションモードを起動してフィルターの設定をして HTTP と TCP を見えるようにしておいてください。それでは3ウェイハンドシェイクの流れを見ていきます。 PC のウェブブラウザーを起動します。デスクトップタブからウェブブラウザーを選択してください。ここでサーバーの IP アドレスを指定します。 192.168.1.2 です。 IP アドレスの設定ができたら Go ボタンを押してください。すると HTTP によってウェブサーバーと通信しようとするんですが、HTTP ではトランスポート層に TCP を使っているので、データ通信を始める前にコネクションを始めます。まず PC がパケットを作ってサーバーに送ろうとしています。この時のパケットはどのようなパケットか、先ほど勉強した内容ですが皆さん覚えていますでしょうか。これは SYN ですね。 PC からコネクションを貼っても良いですかといったメッセージをサーバーに送ります。サーバーは SYN を受け取ってコネクションを確立できる場合はメッセージを返します。その時に返すのは SYN と ACK でしたね。 SYN と ACK を PC が受け取ると、今度は PC は ACK を返します。はい、すると今 3ウェイハンドシェイクが完成しました。この時に Web ブラウザの様子も見てみましょう。 Web ブラウザではまだ何も情報が表示されていません。本当にやり取りしたいデータの通信はまだ行われていません。
あくまでも3ウェイハンドシェイクをしてコネクションを行っただけです。この後にデータ通信が始まります。 PC からデータの要求が送られます。トップページを見せてくださいといった情報ですね。そしてサーバーでは PC からの要求を受け取って応答としてトップページの情報を返してあげます。はい、このように情報が届いたときにウェブブラウザーでトップページが見れるようになりました。最後にコネクションの終わらせ方、コネクションの切断まで見ていきたいと思います。 PC からコネクション切断のフィンのメッセージが届きます。サーバーではフィンとアックを返すのですが、ここで一つだけ注意事項があります。シスコのパケットトレーサーの場合はコネクションの切断時、フィンとアックを同時に送っているようです。なのでこの時はパケットは一つしか送りません。このパケットの中にフィンとアックが入っています。教科書や参考書ではフィンとアックが分かれて1回ずつ計2回で通信されていると書いていることが多いと思います。シスコのパケットトレーサーは例外的に1回で送っていると思っておいてください。 PC はサーバーからのフィンとアックを受け取って、最後はアックを返してコネクションが切断されます。パケットトレーサーだとコネクションを確立した時と同じように3回のパケットのやり取りになっていますが、本来は4回のパケットのやり取りが必要だと思っておいてください。それでは今回のパケットトレーサーの実演は以上です。お疲れ様でした。今回は3ウェイハンドシェイクについて一緒に勉強しました。トランスポート層で TCP を利用すると3ウェイハンドシェイクを行い、コネクションを確立してからデータ通信を開始します。3ウェイハンドシェイクの手順はぜひ覚えておきましょう。まず最初がシン、2番目がシンとアック、最後がアックです。それぞれ必ず順番を覚えるようにしましょう。さらにプラスアルファの知識としてコネクションを終わらせる時の流れも説明しました。コネクションを終わらせる時には4回のやり取りが必要です。まずフィン、2番目がアック、3番目がフィン、4番目がアックです。コネクションを切断する時には4回のやり取りが基本的には必要です。それでは今回は3ウェイハンドシェイクをテーマに一緒に勉強してみました。今回の動画いかがだったでしょうか。もしこの動画参考になれば高評価、チャンネル登録していただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画ご視聴いただきありがとうございました。